ウーロンプレフェンス1の花森です。はい、続きですね。先ほどクワガタ2匹を捕まえたということを取ったんですが、それ以外、取れておりません。さすがにもう1匹ぐらい欲しいですね。しかもメスだったので、ということはメスがいいですね。今度はメスでも採集しますけどね。それとですね、先ほどオオスズメバチにですね、がっつり追いかけられました。しゃがんだんですが、どうも攻撃しようとするんで、もうすごい威嚇して、牙でカツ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 をなんか音に鳴らして、めっちゃ怖かったです。まあ、その後、とりあえず前を走ってるわけじゃないですけど、やっぱり、この黒い服装は危ないですね。いやー、疲れましたよ。はい、また開けた場所に行きましたね。いいですね。落ち着きますよ、なんか。ただいま時間はですね、はい、9時58分でございます。まあ12時ぐらいには家に着きたいんですけど、今欲しいのは、ミヤマはとりあえずペアで揃ってるんで、なんだろうなぁ、うわ、これスゴードンだよ。ハエの音が尋常じゃないです。とりあえず今欲しいのは、アカアシのメスが人間で、アカアシのオスと、あとコクワのオスが2匹いるんで、コクワのメスですね、欲しいのは。ですが、なかなか見つからないですね。多分今のカナヘビですね。なんか動いてます。あー、幼虫攻撃されてますね。あ、これは弱肉強食です。あれはありの餌になるしかないですね。助けてあげたいところですが、まあアリも大変なんでね。ダンゴムシちゃん、ダンゴムシこれすげー多いんですよ。今日はそこまで道には出てきてないですけど、もう少し落ち葉めくったらバーっていたりとかすることがすごい多いですね。そうですね、僕蜂に多分蜂との遭遇率は低いんですけど、それこそ絆が低いですね。遭遇率が非常に高い。マルハナバチとかそういうのは逆にあんまそこまで見るもんじゃないですよ。ただですね、スズメバチ系すごい遭遇しますね。お、強いと思います。見てみましょう。なんもいなそうですね、悲しいことに。樹液はたっぷり出てるんですけど、他のね、発
行しているような状態に見えないです。匂いも全くないです。でもあれですよ、匂いなくてもたまに来てることあるんですよ。多分あれですね、クリアまでかそういった方に行った方が結構クワガタ取れると思いますね。あの前にあの夜の昆虫採集あの結果をですね、動画に作ったんですけど、はい、夜の昆虫採集の方のやつをあの動画で上げたはずなんですけど、そちらの時ですね、あのクリアまで撮ったんですけど、まあ北海道にしてはなかなかねいい感じです。じゃあ、どうしたらここですね、かなり野鳥とかの観察に来る人が多いですね。やっぱり野鳥が多いですね。いやーちょっとあるんですよ、充電がもうないんですよ、ほぼほぼ。僕で言うと動画の敵です。恥ずかしくて動画あまり進みません。あの進むのは自分の足だったしぐらいで、なかなか話が体力はまた全然あるんですよ。話題がつきますね。何話そうかな。なんかもう昆虫採集っていう雑談動画になってます。なんだ、なんかうわーん飛んでったんで、なんかなと思ってるんですけど、おーマルハナバチです。かわいい。あーゴミ虫の死骸ですね。あーちなみにですね、今僕あの肉食系の昆虫でいうとセンチコガニと、あとあれオハムシを共同生活で飼育してるんですよ。なのでちょっとゴミ虫が最近興味ありますよ。これいなさそうですね。ケヤキかなんかかな。クワガタがいい話じゃない。まあでも北海道に住んでる人とかだったらここは結構知ってる人多いと思います。お、マメコガネがいました。マメコガネ見えるかな。なんか光の加減でピントが合ってないように。見にくいかもしれませんが、マメコガネちゃんです。はい、逃がしましょう。かわいそうです。飛んできましたね。大抵コガネムシとか
そういうのって投げたら飛んでくるんですよ。あとバッタとかですね、結構僕今やってるんですけど、ちっちゃい頃バッタを投げてパタパタ飛ばすっていうことやってました。ちょっと疲れたんで休憩させていただきます。はい、結構水分が足りなくなったんで、もうお茶飲みきっちゃったんで、先ほどイロハス買いました。イロハス久しぶりに飲んだんで、はい、商品紹介みたいになってる。イロハスですね。暑いです。じゃあいただきます。ここのベンチ結構いいんですよね。なぜかと言いますと、今ベンチ2個なんですけど、上がですね、このように木で日陰ができてるんですけど、で直射日光っていうか。一応防げるんですよ。そしてですね、なんといってもこの眺めがいいんですよね、はい、こういった感じになっております。それでですね、今日結構天気いいんで、こういう面でもね結構いいんじゃないかと思います。夏休みももう近いんでね、こうそうなると動画アップできるかなと思うんですが、ちょっと一度置かせていただきます。ノーカットですかね。もう12分経ってます、動画って。ちょっとここの木も切ってみましょうか。蹴るとか言いらっしゃいますか。いや、そうですね、やめておきましょう。公共の場なんで、あそこは公共の場ではないか。もうあいつ充電がないですね。ああやばい、残り 10% だ。はい、映ってるかな。セセリチョウとなんかもう一匹カミキリムシっぽいやつがいますね。鳥、何鳥かちょっとわかんないですけど、鳥です、鳥ですって。もうだんだん暑さによって頭がおかしくなってます。おかしくなってますよね。だんだん変になってきます。もう充電がないですね。はい、まああとはもう帰るぐらいなんで、動画を終わりにしたいと思います。はい、今回ですね、このようにね公園に、ね、昆虫採集に、来てみました。今のところですね、あとはもうちょっと探してはみるんですが、クワガタがですね2匹、取ることができました。はい、メス2匹ですね。しかも多分スジクワガタです。なんとも言えない結果でありますが、クワガタが取れたときね、良かったですね。良かったですね、自分で言うのが変なんですけどね。はい、ではちょっと待ります。ご視聴ありがとうございました。
チャンネル登録よろしくお願いします。もしこの後ね何か撮れたらまた、まあ、家に帰ってからになるかもしれませんが、動画の方で、報告させていただきたいと思います。ということで、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。バイバーイ。